皆さんはカズーという楽器を知っていますか？カズーでタイトルコール。ただのアキドリのハヤバルパンパン。さあ始まりました。いつでもどこでも聞けるラジオ沖縄のポッドキャスト、ただのアキドリのハヤバルパンパン15回目、イエーイ。はい、この番組はラジオ沖縄のシャゼでもあるローカルに徹せよに合わせて、超ローカルなハエバル町について面白い情報や話題などを世界中に配信しようという番組となっております。今回のオープニングはですね、楽器カズーを使ってみました。カズーってなんかこのなんて言うんですかね、笛でもない、笛みたいに吹くと鳴らないんですよ。と風だけ鳴って、その加えて笛みたいに加えてなんかうーとかあーとか言うとうんうんうんって音が鳴る、このカズーを、吹いてオープニングやってみました。このカズーっていう楽器なんですけど、どういう曲で使われているのかというと、今和の清志郎さん RC サクセションの僕の好きな先生っていう曲があるんですけど、その中で使われてるんですよ。もう知ってる方は、あっちでもしかしたら流れてるなみたいなっていう、このカズーで、ちょっと今回オープニングちょっとやってみたんですけども、僕の好きな先生っていう曲でちょっと思い出したのが、僕中学校2年生かな、ハエバル中学校で中学校2年生の時の英語の先生、みゆき先生っていう先生いたんですけど、このみゆき先生がなんかちょっと面白い人というかユニークというか好きだったんですよね。英語の授業でこの教科書を読むっていう時間があって、スーザンはタクヤのお家に遊びに行きましたっていう英文があったんですよ。もうちょっと英語をもう忘れちゃったんです。スーザン語なんタクヤハウスなのか分かんないですけど、とりあえずスーザンはタクヤのお家に遊びに行きましたと、みゆき先生が呼んだ後に、もうスーザンは何しに行ったのかね、タクヤのお家に、女の子がタクヤのお家に一人で何しに行ったのかね、ペラってページをめくるっていう、何その意味深なワード、そんな風にちょっと持っていくんだ、しかも中学校2年生ってもう思春期真っ只中でいう中で、スーザンは何しに行ったのかね、タクヤのお家にねっていうところをやっぱ好きでしたね、みゆき先生。うん、よく産休を取るでおなじみのみゆき先生でしたけど、あ、またみゆき先生じゃなくなってる、英語の先生変わってるっていう、中学校3年間で毎年1年に1回ぐらいはみゆき先生いなくなってましたね。うん、今何してるんでしょう、みゆき先生は。とっても美人で楽しい先生でしたっていうのを思い出させてくれたこのカズーを紹介しました。今回も元気よくやっていきたいと思います。前回がですね、ちょっと急遽お休みいただきまして、というのも、僕がですね、この今流行っているコロナの陽性になってしまいまして、10日間の自宅療養を終え、無事帰ってまいりました。最初のね、1日ちょいぐらいはもう熱で苦しんで、これ下がるんか？こんなに40度5分まで上がって、熱が。人生で初めてですよ、40度5分まで上がったので、そこで1日ちょいぐらいして、やっと熱も下がりまして、それで10日間の自宅療養も終え、無事で、家族も妻も娘も、ずっと同じ家にいたんですけど、やっぱ感染対策をしっかりしたら大丈夫なんですね。もう最後の最後まで陰性で、家族は陰性で家族も無事でしたので、僕も復帰して今回からしっかりまた元気よくやっていきたいと思います。よろしくお願いします。ハエバルバンバンメールもお待ちしております。メールアドレスはアルファベットすべて小文字で、ハエバルアットマーク rokinawa.co.jp、 haebaru アットマーク rokinawa.co.jp でございます。ハエバルのルーは R のルーでお願いします。ではでは、今回もどのぐらいかな、今回はちょっと自宅療養もありまして、いつものコーナー、ハエバルンチュに尋ねトークのコーナーをやっているんですけども、いろんなね、ハエバルの方
とかハイバルで何かをやっている人にインタビューするというコーナーもちょっと外に出れなかったので、もう復帰してまだこの収録日が復帰してまだ2日目なんで、ちょっとどこにも出れなかったんですね。だから誰にも会えなかったので、今回まではちょっとインタビューは一旦お休みして、あのメール届いてますのでメールの紹介をしていきたいと思います。よろしくお願いします。ハイバルバンバン、ハイバルバンバン、ハイバルバンバン。では、メール届いておりますので早速紹介していきたいと思います。こちら、件名バルバンふつおた、普通のお便りってことですかね。ふつおた、バルネームアギジャビリョウさん、ありがとうございます。アギヌルさん、こんばるー、こんばんはハイバルーですかね。こんにちはハイバルー、あ、どっちでも使えますね。アギジャビリョウさん、こんばるー。私の趣味って Google マップで地図見ることじゃないですか。わら、いやちょっとわかんないですけど、でも楽しいですよね。 Google マップのストリートビューでね、いろいろちょっと僕も散歩するの好きですよ。ハエバル町内を歩いて、あ、こっちのひまわり畑が咲いてる時にグーグル通ったんだ、グーグルか。このひまわり畑でね、こうやっていろんな綺麗なあの宮平ハイツのところ、宮平ハイツのところで、 あの周辺ちょっとあの季節によってはひまわり畑があったり、あと大名にもありますね。大名のファミリーマートの斜め向かいのところにもあるんですけど、うん、そういうの見たりしますね、グーグルマップで。Google マップでハエバル荒川あたりを見ていたら、気づいたらことがありました、気づいたらことがありました、沖縄自動車道の那覇料金所って那覇と言いつつほぼほぼハエバルに入ってますね。東京ディズニーランドと言いつつ実際は千葉にあるみたいな現象がハエバルで起こってる。ハエバルにはすでにハエバル北 ICインター、ハエバル北インターとハエバル南インターがあるので、アキノリさんが命名するなら名前を何にしますか。かっこハエバルのルーはルッコラサラダのルー。ああ、アゲジャビオさん、また新たなもの。前はねルイボスティーのルーって言ってたんですけど、今回はルッコラサラダのルー。僕もルッコラサラダが何かわからないんですけど、シーザーサラダとかね、海鮮サラダとかはわかりますけど、ルッコラサラダって何ですか。ルッコラが入ってるってことですか。あのルッコラがあれですよね。あのなんかハイボールにも生えてます、ルッコラですよね、のサラダのルー。アキヌルさんが命名するなら名前を何にしますか。那覇料金所と言いつつほぼほぼハエバルなんで、スーデハエバルインター、スーデハエバルインターにしましょう。スーデはもうひらがなで、スーデハエバル IC と書いてスーデハエバルインター、インターチェンジ、スーデ、あ、ここスーデハエバル那覇、スーデハエバルなの、スーデハエバルインターで、よろしくお願いします。はい、アギジャビリョウさん、メールありがとうございます。じゃあ、今回からはハイバルのルーはルッコラサラダのルーでいきたいと思います。そうですね、東京ディズニーランドと言いつつ千葉っていう、マックスバリュー、金城にあるマックスバリューはあっちはハイバルなのかどうかとかもね、ちょっとまだ明確じゃないですから、あの一日橋あたり、あのメイクマンとかある一日橋のところはハエバルなのか、それとも那覇なのかみたいな、ね、確かメイクマンの隣にアパートがあって、そこに住んでる友達がいたんですけど、その友達のトイレが那覇って言ってた気がします。家はハエバルなんだけどトイレから那覇みたいな、これちょっと うろ覚えなんでね、どうだったのか分かんないですけど、あっちら辺の境目、どこまでがハエバルなのかっていう、これはまたちょっと調査したいですね。YouTube 金城十字路チャンネルという YouTube もやっておりますので、そこでね、あの境目を探そうというコーナーもあるので、そこでまた金城とね那覇の境目を探しに行けたらなと思います。またちょっと調査したら、報告しますのでよろしくお願いします。はい、アギザビロさん、メールありがとうございます。では続いていきましょう。件名アキノリさんの予言、予言。アキノルさん、こんにちは。バルバンネームハエルンラブです。あ、ハエルンラブさん、ありがとうございます。
秋のりさん、何回か前の放送になりますが、私がハエルンのことが大好きだから、いつか動画とかで共演できるんじゃないですかっておっしゃってたの覚えてますか？あ、覚えてますよ。なんかハエルン、やっぱハエルンラブさんはハエルンが大好きだから、好きと言い続けてたらいつかいつの日かハエルン会えるんじゃないですかってなんか言った気もします。実はあれからすぐ共演できちゃったんです。たまたまお仕事でハエルンと動画撮影することになって。そんなことある？ハエルンラブさん、たまたまお仕事でハエルンと動画撮影することってあります？僕とかだったらね、普段芸人とかやってますし、あと、ハヤバル町の観光大使もやってますんで、このつながりであったりしますけど、ハエルンラブさん何やってるんですか？それだけでも嬉しいのに、なんと誕生日メッセージをハエルンに送る動画まで撮ることに。しかも、普通こういう動画って本人抜きで本人に向けてメッセージを言うのに、撮影前にハエルンとイチャイチャしてたのもあって、もう2人向き合って撮っちゃうと周りもニヤニヤしながら撮影スタート。全然この現場の雰囲気がどういう状況でどういうお仕事で、一緒だったのかが見えないですけど、まあなんかハエルンと動画撮ることになったんですよね。でそして誕生日メッセージをハエルンに送る、ハエルンのね、誕生日が最近8月ありましたけど、8月6日でした。ハエルンの語呂合わせで。8月6日でしたっけ？そのハエルンの誕生日に本人の目の前で本人のための動画を撮るっていうことをやったんですかね。もう二人向き合って撮っちゃうって。周りもニヤニヤしながらって。これ周りも誰なのか気になりますけど。私は愛の告白ばりにハイテンションで誕生日メッセージを伝えたのでした。秋のりさん、予言してくれてありがとうございます。ハエルンラブさん、でもよかったですね。こうやってハエルンと会えて、で本人にも誕生日おめでとうメッセージも取れて、ウハウハじゃないですか。やっぱね、願ってると叶うんですね。流れ星理論、福山雅治さんが言っていた流れ星理論、わかります？流れ星ってシューンって流れてる間に3回願い事を唱えると、こうなりたい、こうなりたい、こうなりたいっていう3回言ったら願いが叶うっていう流れ星理論。なぜ流れ星が流れてる間に3回言ったら願い事が叶うのかっていう、福山雅治さんがね、ラジオで言ってたんですけど、この一瞬じゃないですか。流れ星が一瞬で流れ落ちる間に3回言うと、急にしかも。流れ星って、突然前触れもなくシュンと現れるのに、急にとっさに3回も言えると。ということは、毎日常日頃から頭の中にあるんです。このやりたいことっていうのが。自分が叶えたい出来事が頭の中にあって、それを意識しながら毎日行動をしている。そんな毎日意識して行動してるんだったら、その夢は必ず叶いますよと。それが流れ星理論なんですっていうのを言ってて、あ、なるほどね、と。その場で、あ、どうしよう、あ、流れ星、あ、どうしよう、あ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 、って。慌てるようじゃダメだと。すぐ言える。すぐ言えるってことは常日頃思っている。ってことは、それを思いながら行動しているから、その夢は叶う。流れ星理論ですね。ハエルンラブさんの場合は、もう常にハエルンのことを考えてたんで、ハエルン理論ですね。もうハエルンが通ったら、あ、ハエルンだ、おめでとう、誕生日おめでとう、誕生日おめでとう、ハエルン大好き、大好き、共演したい、あ、できたーって。常に思ってる頃からこそ、できたってことですね。はい、ハエルンラブさんメールありがとうございます。またぜひ送ってきてください。ハエバルバンバンではメールも募集しておりますが、ツイッターでもつぶやきもお待ちしております。ツイッターでハッシュタグつけてカタカナでバルバンとつぶやいてください。ツイッターでカタカナでバルバン、ハエバルバンバンの間を抜いております。カタカナでバルバン、そしてハッシュタグつけてカタカナでラジオ、漢字で沖縄とつぶやいていただけると、ラジオ沖縄にもシュワーンと広がっていきますので、バルバンでもつぶやいてる方いるんですよ。ありがとうございます。ハッシュタグバルバン、シジンガー Z さん、カタカナでね、ハエバルバンバン、大丈夫ですか、シジンガー Z さん。もうこれだけ倒れてません？ハエバルバンバン、ハエバルの力に圧倒されてパタって倒れてませんかね。大丈夫ですか、シジンガー Z さん。でもなんか思いは伝わりました。なんか倒れる前にね、伝えたかったんですよね。ハエバル、バン、バン、パタ。思いは伝わりました。ありがとうございます。続いて、ハッシュタグバルバン、
いよこさん、やっと8回目聞いてるよ。衝撃の小鳥話、衝撃の犬話。あー、8回目。今回で15回目なので、7回前ですか。なんか話した記憶がありますね。小鳥飼おうと思ったら、野良猫にパクって食べられて連れて行かれちゃったとか、そんな話しましたけど。8回目、だんだん追いついてきてますね、ようこさん。いや、よんな聞いてくださいね。今、15回目なので、この15回目を聞くまでには、もうきっとおそらくもう22回目とか23回目ぐらいになってるんでしょうね。またその時にお会いしましょう。うん。ようこさんいっぱいつぶやいてくれてますね。かすりの女王4年目。こんなところにもコロナウイルスの影響あるんだ。作った曲流したらいいのに。うん。そうですね。かすりの女王の萌子さん、具志堅萌子さんにもインタビューしたんですけども、このコロナの影響で、まあ、任期2年なんですけども、この毎回かすりの女王が変わるこのふるさと博覧会っていうお祭りがあるんですけど、それができないからもう4年目に突入してるという、ここにも影響あるんですね。はい。よこさん本当にいっぱいつぶえてるな。ハイバルの隅っこわからない、書道の先生の話が面白い。あ、これも9回目とか言ってません？いよこさん。書道のね、湘南書道塾にも行きましたけど、ありがとうございます。ただね、ちょっと今回まではちょっとアイバルンチョに尋ねトーク、僕がね、外に出れなかったので、また次回から、ちょっとアポ取りして、やっていきたいと思います。もうね、こんな簡単にアポ取ってすぐ喋ってくれる人がいるかっていうところが、今ちょっと悩んでますんで、はい。また次回16回目でハイバルン中の誰かのインタビューを聞けるのかは、聞けるかどうかもお楽しみにということで、はい、バルバンでのつぶやきもありがとうございます。皆様まだまだツイッターでのつぶやきもお待ちしております。メールでもまだまだお待ちしております。メールアドレス、アルファベットすべて小文字で、ハイバルアットマーク rokinawa.co.jp となっております。ハイバルのルーはルッコロサラダのルーでお待ちしております。よろしくお願いします。バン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 、ハイバルバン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 、ハイバル。もう早いものでエンディングとなってあります。今回すいませんね、ちょっといつもやっているコーナー、ハイバルン中に尋ねトークというコーナーをちょっとお休みさせてもらって、来週ちょっとできたらいいなぁと思ってます。もう来週でもう夏休みも終わりですね。もう中学校はもう夏休み今週で終わりなのかな。で、来週ギリギリまで多分夏休みだと思いますんで、なんかちょっと夏休み特集みたいな、特集って最後にやるんかいっていうのありますけど、夏休み最後どうだったのかっていうのを、ちょっと僕の弟が今小学校5年生なので、夏休みどうだったのかっていうのをちょっと聞けたらなぁとも思いつつ、ちょっとできるかどうかはまた次回お楽しみしていてください。自宅療養10日間やってきて、やっと復帰して、今回今収録日が2日目ですけども、昨日がねやっぱり鳴らし走行してたんですけど、なかなかね、昨日も1時間ぐらい別のね番組で喋ってたんですけど、喋れるようでやっぱ喋れないですね。1時間喋るってなったらやっぱ大変だなと思ったんですけど、ちょっとずつリハビリしながら喋っていきたいと思いますので、これからもハイバルバンバンよろしくお願いします。そして延期になりました公開収録配信、ラジオ沖縄の公式 YouTube の方で公開収録の配信をやろうというのもちょっと延期になったんですけども、日程はちょっとまた改めて報告させてもらいたいと思います。ちょっと決まったらまた連絡しますのでね。で、その公開収録の時、YouTube のチャット欄でもね、いろいろ皆さん つぶやいてもらえれば、そこでもね、いろいろコメント拾って、そこでちょっと楽しくお話できたらなと思いますので、なんかゲストも呼びたいですね。ハイバルバンバンの公開収録ゲストも呼びたいと思いますので、ぜひお楽しみに。ではでは、また来週お会いしましょう。以上、ハイバルバンバンでした。また来週、バイバーイ。気づけばここで迷ってた、違和感感じて迷ってた、こんなとこ通った跡がある、知らない。
って下がって見える海でも時にはぶつかりためらいどこにも行きたくない。守り守られ育ってた。気づけばここまで育った。